広く空いているところがございます。ご利用の際に乗ります席をお座りください。先頭から3号車、2号車、一番後ろが1号車です。今日は特急マス番号でご乗車くださいましてありがとうございます。特急まほろば奈良駅です。次は新大阪です。本日と奈良に停まります。特急列車のため
がないよう足羽の上お降りください。ありがとうございました。いらっしゃいませ。